峰田実という性欲の権化が狂気乱舞するほどの美女が数多く登場する僕のヒーローアカデミア。あなたの好きな美女は誰ですか？学号ママ。というわけで今回は峰田が唯一関心を示さないヒロアカ人気ナンバーワン女子次郎強化について解説していこうと思います。この動画はヒロアカ最新話までのネタバレが含まれるので、概要欄のジャンププラスアプリで最新話まで読んでからこの動画を見てね。この動画を最後まで見終わった時、あなたは絶壁も悪くないっすねとつぶやいていることでしょう。それでは行ってみよう。ヒーロー名イヤホンジャック。本名次郎強化。誕生日は8月1日の A 型で、身長154センチと A 組の中では峰田、つゆちゃん、葉隠徹に次いで小柄でスレンダーなクール女子です。かなりロックな感じの女の子だよね。高校生とは思えないナイスバディが多い A 組女子の中では一番スリムな体型をしており、ヤオモモを見て発育の暴力とつぶやいてしまうほど自分の体型にコンプレックスを持っているようです。一部熱狂的なファンが多いから A 組女子の中で次郎ちゃんはかなり人気だよね。性欲の権化。峰田が女子の着替えを覗こうとした時、唯一次郎のことだけ触れられなかったことを気にしており、峰田の眼球にイヤホンジャックを突き刺し爆音を直接響かせる報復を行いました。地面が割れるほどの爆音を眼球に流されるって想像するだけでも恐ろしい。本編では語られませんでしたが、峰田に興奮されなかったことがかなり悔しかったらしく、ヒロアカの対戦格闘ゲームワンズジャスティス2で次郎と峰田を戦わせると、胸の話の時、うちを仲間外れにするのマジでいい加減にしろと次郎が峰田に詰め寄る特殊会話が発生します。峰田からは次郎だけなんでそんなに絶壁なんだろうって罵られるし、この2人の因縁はかなり根深いみたいだね。次郎ちゃんはどんな個性を持っているの？次郎の個性はイヤホンジャックです。耳たぶから生えてるのがイヤホンジャックってこと？耳のイヤホンジャックから自分の心音を爆音の衝撃波として響かせることができるこの個性は、スピーカーで増幅することで爆音の衝撃波で地面を割ったり、オール・フォー・ワンの攻撃を音の壁で防ぐことができるなど、攻守にわたって応用しやすい個性です。オール・フォー・ワンの攻撃を防げるのはすごすぎるね。戦闘時にも活躍するイヤホンジャックですが、真価を発揮するのは索敵能力です。地面や壁にジャックを差し込むことで周囲の足音や反響音を正確に感知できるため、ヴィランとの交戦時には次郎がまず周囲の音を聞くことで大まかなヴィランの数を把握し、生児の複製腕で目視するというコンボが定石になっており、数が少ない感知系ヒーローとして重宝されている次郎は、さらにその長所を伸ばすために同じく感知系の個性を持つギャングオルカの事務所をインターン先に選んでいました。チームに1人は欲しいヒーローだね。イヤホンジャックに弱点はないの？索敵から戦闘まで幅広く対応可能な個性ではありますが、よく言えば万能、悪く言えば器用貧乏とも言える個性で、索敵中に爆音を聞かされると耳がやられてしまったり、機動力、攻撃範囲ともに広くはないので、狙撃系の個性には何もできないという弱点があります。また完全上位互換の個性、ラウドボイスを持つプレゼントマイクには手も足も出ませんでした。根本的に戦闘向きじゃないのかもね。基本的にサポートに特化した個性ではありますが、芸能系にも通用する個性のため食いっぱぐれることはないでしょう。ちなみにこのイヤホンジャックという個性は堀越先生が一番最初に思いついた個性らしく、思い入れがあるのか Twitter での書き下ろしイラストではかなりの頻度で次郎強化が登場しています。堀越先生、発育の暴力が好きなのか、絶壁が好きなのか、性癖の守備範囲が広すぎるよ。次郎ちゃんは誰と仲がいいの？男女ともに気さくに話せる次郎ですが、特に仲がいいのは親友のヤオモモ、背中を押してくれた幸田講師、気になる男子雷電気の3人ではないでしょうか。ヤオモモと次郎ちゃんは親友なんだね。 USJ 襲撃事件で共闘して以来、何かと気が合う2人はプライベートでもよく遊ぶようになり、堀越先生の書き下ろしイラストでも2人セットで描かれることが多い公式カップリングです。ロックでかっこいい次郎ちゃんとお嬢様でプリプリしたヤオモモの組み合わせが絶妙だよね。この2人は音楽という共通の趣味もあり、
正反対ながらも相性抜群なのですが、ヒロアカの小説版「遊泳白書2」ではヤオモモの母ヤオママとジロウのエピソードが描かれています。ヤオモモのお母さんとジロウちゃんも関係があったんだ。ヒロアカ本編でヤオモモの家にみんなで試験勉強をしに行くというエピソードがあるのですが、小説版では八百万漬けでの勉強会の様子が事細かく描写されています。その中でジロウはヤオママに挨拶した時に怪げそうな顔で見られたと感じ、ロックな格好が気に食わなかったのだろうかと落ち込んでしまうのですが、実はヤオママは学生時代の憧れの先輩がジロウと同じような格好をしていたことを思い出しており、ジロウの姿に見とれていたという真相が明かされます。ヤオモモがジロウちゃんと相性がいいのはヤオママの遺伝だったのかもしれないね。コウダくんとジロウちゃんはどんな関係なの？一言で言うと、お互いに勇気を与えてくれた関係です。ジロウとコウダは遊泳教師と対決する期末試験でバディを組み、プレゼントマイクに挑みました。イヤホンジャックの完全上位互換であるプレゼントマイクに対して勝ち筋が見出せない2人でしたが、ジロウの励ましでコウダが勇気を振り絞り、苦手だった虫たちを刺激してプレゼントマイクを撃破します。おとなしくて声が小さいコウダくんが初めて一皮むけた瞬間だよね。遊泳文化祭では音楽が趣味ということでバンドのリーダーを任されそうになるも、自分の趣味に自信がないジロウは皆の期待に尻込みしてしまうのですが、コウダがジロウを励ましたことで覚悟が決まり、バンドリーダーとして文化祭を盛り上げることを決意します。コウダくんってクラスメートと話しているところをほとんど見たことがないけど、ジロウちゃんとはちょこちょこ話しているよね。飼っているウサギが女子たちに人気のため女子に囲まれがちなコウダですが、ジロウとは一番話しやすいようですね。雷くんとジロウちゃんはどんな関係なの？一言で言うと両思いカップルです。デクとお茶子、アシドと霧島、葉隠れとおじろなどカップルが多い A 組ですが、ヒロアカ本編ではデクとお茶子カップルの次くらいに明確に公式カップル化されています。いつもは雷くんのアホ面に爆笑してるジロウちゃんだけど、雷くんには特別に気を許している感じがするよね。全面戦争編では最前線に送られ嘆く雷を落ち着かせるためミッドナイトがどこかの誰かが難しいなら今一番大事なものを心に据えなとアドバイスした時にジロウ教科の顔が思い浮かび、後方にいるジロウを守るために奮起した雷は敵の主戦力を無力化するという大活躍を見せます。この時の雷くんむちゃくちゃかっこよかったよ。お茶子をナンパしたり B 組の柳玲子に膝枕されてデレデレする雷ですが、なんだかんだジロウのことを一番よく見ているようで、小説版でもジロウが落ち込んでいるとすぐに雷が気づくという描写がされています。お互いにロックな感じだし、雷くんって女好きだけどミネタと違って根本はいい人だから、この2人の恋の行方が気になるよ。ジロウ教科の最大の見せ場といえば遊泳文化祭でのライブは外せませんよね。伝説の A バンドだね。ヒロアカアニメでもライブ用のオリジナル楽曲が1曲作られるほど力が入れられており、 YouTube で公開されているライブ PV は全世界で1億再生に迫るメガヒットを記録しています。文化祭編はジロウちゃんが完全に主役だったよね。もともとジロウは音楽が趣味なのですが、ヒーロー活動に直結しないということでクラスメートには隠していました。しかしコウダからみんなを笑顔にするヒーロー活動に根ざした趣味だよと励まされたことで奮い立ち、バンドリーダーになることを決めます。期末試験でジロウちゃんに励まされたコウダくんがここで勇気を出してジロウちゃんを励まし返すのがすごくいい関係だよね。ピアノ経験者のヤオモモ、ギターをかじっていた常闇、ミーハーな雷に加えセンスの塊でドラムを即興でマスターした爆豪が参加し A バンドが誕生しました。何気にジロウちゃんとかっちゃんの絡みってほとんどなかったから新鮮だよね。バンドメンバーにアドバイスするためにデクにノートのまとめ方を聞いたジロウは一人一人に専用のノートを作成するなど、ジロウの豆で親切な性格がみんなの絆を深め、ライブは大成功を収めました。この文化祭編でジロウちゃんが好きになったファンが多いんじゃないかな。最終決戦ではジロウちゃんは何をしているの？ヴィランを分断し日本各地で局地戦を展開するヒーローたち。
次郎強化はその中で最も危険な戦場、軍が3層跡地でオール・フォー・ワンと交戦中です。オール・フォー・ワンを相手にするって危険すぎるよ。エンデバー、ホークスを中心にオール・フォー・ワンと交戦するヒーローたちでしたが、ダビに燃やされた羽が回復していないホークスとオール・フォー・ワンの精神攻撃によって揺さぶられ致命傷を負ってしまったエンデバー。瞬く間に劣勢になり、ホークスがやられそうになったその時、常闇と次郎が乱入しホークスのピンチを救います。この時の常闇くんと次郎ちゃん、めちゃくちゃかっこよかったよね。ワン・フォー・オールにたかるハムシと次郎たちを蔑み、滋賀にもかけないオール・フォー・ワンでしたが、次郎のハートビートサラウンドで振動を付与したホークスの攻撃によってオール・フォー・ワンの仮面を割ることに成功し、一気に形勢逆転します。逆転のきっかけになったのが次郎ちゃんたちだったんだ。戦線復帰したエンデバーの猛攻によってオール・フォー・ワンをあと一歩というところまで追い込みますが、エリちゃんの個性、巻き戻しの効果を込めた薬により全盛期の姿で復活。さらに黒霧のワープゲートによって最後の命を燃やすダビと戸賀卑弥呼が変身したトゥワイスが乱入。無限増殖したトゥワイスに戦場を埋め尽くされ、絶体絶命のピンチに追い込まれてしまいます。ヴィラン側の主力がほとんど集まってきちゃったんだ。地獄すぎる戦場だよ。頼みの綱のホークス、エンデバーも満身創痍で力尽きそうになっているさなか、ワープゲートから突如戸賀卑弥呼を追いかけてきたお茶子が乱入し、さらに戦況は混沌を極め、めちゃくちゃな状態になっていく最終決戦。地獄の中で佇むしかない次郎強化の運命は一体どうなっていくのでしょうか。ということで今回はヒロアカ女子人気ナンバーワンの絶壁ガール次郎強化について解説してきましたが、いかがでしたでしょうか。この動画が1000いいねを超えたらヒロアカ史上最も美しいママと噂される次郎ママの解説動画も作ろうと思うから、いいねとチャンネル登録よろしくね。それでは次回の動画でお会いしましょう。プルスウルトラ。